皆さんこんにちは。とうとう私焚き火台買っちゃいました。今日はこれで早速焚き火をしていきたいと思います。それではまず設営からやっていきます。火も少し安定してきたので、早速朝食作っていきたいと思います。
ごちそうさまでした。今日はですね、朝からこんな感じで非日常的な焚き火をしながら朝ごはん食べたんですけど、最高だなと思いました。それでは皆さん、バイバイ。